大好きな姪っ子の顔にモフモフのプリケツを密着させて寝る柴犬。今日は姪っ子が遊びに来たのでみんなでお散歩。家族みんなとのお散歩でいつもよりお散歩への熱量が高い。急に帰りたくなった。ひげが凍ってる。帰宅。姪っ子とお昼寝。顔とお尻が近すぎる。幸せな時間。